こんばんは。おやすみジャパニーズチャンネルのともです。このチャンネルでは優しい日本語で日本や世界の物語をお届けしています。今回から新しく世界の童話シリーズが始まります。リラックスしながらゆっくり聞いてくださいね。今夜は赤い頭巾をかぶったかわいい女の子のお話です。森の中で出会った大きな狼。ちょっと怖くて、でもどこか温かい。そんな物語をお届けします。それでは聞いてください。赤ずきん。昔々あるところに赤い頭巾がよく似合う小さな女の子がいました。みんなから赤ずきんと呼ばれていました。ある日、お母さんが言いました。おばあさんが病気で寝ています。このパンとミルクを持って行ってあげてね。でも森の中では気をつけるのよ。赤ずきんは森の中を歩いていきました。すると大きな狼が現れました。こんにちは、赤ずきんちゃん。どこに行くの？赤ずきんは怖がらずに答えました。おばあさんの家です。病気なので食べ物を届けに行きます。狼は悪いことを思いつきます。赤ずきんより先におばあさんの家へ行っておばあさんを食べてしまおう。狼は違う道から走っていき、おばあさんの家に着きました。そしておばあさんをパクリと食べて布団の中に入りました。しばらくして赤ずきんが家に着きました。おばあさん、お見舞いに来ましたよ。おやおや、赤ずきん、もっと近くへおいで。赤ずきんはなんだか変だなと思いました。おばあさん、耳がとても大きいですね。あなたの声をよく聞くためさ。おばあさん、目がとても大きいですね。あなたのことをよく見るためさ。おばあさん、口がとても大きいですね。赤ずきんを食べるためさ。そう言うと、狼は飛び出して赤ずきんをパクリ。と、その時、ちょうど通りかかった森の
木こりが家の中の騒ぎに気づいて飛び込んできました。そして狼を抑えておばあさんと赤ずきんをお腹から助け出しました。赤ずきんは怖がって言いました。もう知らない人にお話ししないって約束します。おばあさんも優しくうなずきました。それから二人は一緒にパンとミルクを食べてゆっくりお話をしました。おしまい。誰かを思う気持ちは時々危ないことを呼んでしまうこともありますね。ご用心、ご用心。皆さん、今回のお話はいかがでしたか？普段は日本の昔話をお届けしていますが、今回は皆さんもよく知っている世界の童話シリーズからの一作でした。これからも時々いろいろな国のお話もご紹介していきたいと思います。このお話があなたの心にそっと残りますように。それではまた次の動画でお会いしましょう。おやすみジャパニーズチャンネルでした。おやすみなさい。いい夢を。